そうか、じゃあもう入ってるのさ、これ。そうなんですよ。舞台裏をね、見せたいっていうのもあるんですよ、テレビじゃないもんね、そうですよね、ね、結構この辺とか流されたりしてるので、はい、はい、ありがとうございます。では皆さん、こんにちは。こんにちは。はい、では始まりました、リムリムヘルス TV です。でですね、今日はですね、この、まあ、テレビのですね、このリムリム TV のですね、まあ、どういった内容なのかと言いますと、まあ、世の中のですね、楽しい健康情報、まあ、楽しいかわかんないですけど、難しいこととかわかんないこと、いろいろな健康情報ね、たくさんあると思うんですけども、まあ、そういった情報を、まあ、楽しく、まあ、わかりやすく、まあ、いろんな、わかりやすくね、伝えていくっていう番組となってます。それをですね、いろんなゲストさんを通して、まあ、その事柄について、いろいろと健康の視点からもいろいろ見ていきながらお話をしていくよって TV になっています。では、改めましてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、今日のゲストさんですが、こちらの方です。どんなことをしてるかと言いますと、こちらですね、見えます？マグロの専門店、しずみず港の南のオーナーさんです。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。今日のね、 T シャツはこれはもうお店で着てらっしゃるね。そうです。お、後ろマグロって書いてます。マグロって書いてます。そうなんです。先ほどですね、魚菓子の魚って読んだ方がいらっしゃいました。魚菓子ではございません。これは南のお店でございます。ユニフォームです。ユニフォームですね。知ってる方も結構多いと思いますが、どうですか？あ、沼津だからちょっと知らないですかね。あ、そう、静岡にお住まいの方でしたら多分知らない方はいないんじゃないかなってぐらいの行列です。行かなきゃね。すごい美味しいですよ。朝は10時半でしたっけ？11時オープンで、だいたい10時から並び始めて、だいたい40人から50人ぐらいが開店前にね、並んじゃうっていう、はい、ぐわーって、もうスパイラル階段なんですけど、その下までもう並んでるっていうね。いやー、すごいですよね。のオーナーさんです。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、実はですね、今日磯田さんがですね、この T シャツを着てくるって言うんで、実はちょっと、ね、自分も実はすごい。そうなんですよ、もう南のファンでファンでしょうがなくてですね、実は今日着てきちゃったんですよ。新品じゃないですか。そうですよ、もう新品ですよ。もう、はい、そこで働いてるわけじゃないんです、ね、あたまに実はお手伝いさせていただいて、読みに行ってるとか。読みに行きながらみたいなね。そうなんですよ、実はお手伝いもさせていただいてまして、もう南のファンでございます。はい、ちょっとね、つまみ食いもたまにね、はい、あ、まあ味見ですよね、どんな味か分かんない。つまみ食いって言ったら怒られちゃうかもしれないと。させていただく中、ほんとすごい美味しくてですね、なんていうの、食べないとね、分かんないと思います。ぜひね、食べに行ってください。ここです、マグロ丼専門店の清水港南です。場所はどのあたりって言った方が分かりやすいですかね。静岡駅の南口を出て、はいはい、センチュリーホテルが目印になるんですけど、その、東側になります、うん、で最近あの2号店もできまして。そうなんですよ、はい、おめでとうございます。はい、ありがとうございます。そちらは焼津港南といいまして、駅を出て右側に出ていただく形に、はい、なります。どこ何分ぐらいですか？両方とも3分から4分ぐらいでつける場所にあるんで、んはい、あの駅に、静岡駅にお越しの方はぜひ立ち寄ってください。もういっぱい並びすぎていけないんじゃないですか。いや、2号店の方はまだ、あ、まあ、そこまで。あ、そうですか、そうですか。あの12時台を外せば。ああ、なるほど、はい、そこを外せばですか。スムーズに入れると思います。すごいですね。なるほど。2号店もインターネットとかで検索すれば出てきますか？場所は出てきます。出てきますか、はい、あ、なるほどですね。ぜひ1号店目混んでたら2号店にぜひ行ってみてください、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。はい、ではですね、まあ、このマグロ丼専門店ということなので、やっぱマグロの専門家、そうです。言っていいと思うんですけど、そうですね、もう25年、はい、マグロだけを触り続けて、もう専門家ですよね、はい、スペシャリストですよね。マグロだけを触り続けて25年ってかっこいいですね。もうスペシャリストですね。はい、じゃあ今日はですね、そんなですね、マグロのスペシャリストに来ていただいてますので、あのマグロのことについてちょっといろいろと質問させていただければなと思うんですけど、はい、はい、まず、マグロの種類なんですけど、はい、まあ、そもそも何種類ぐらい
大きく分けるとあのカジキ類を抜かせば、本マグロ、南マグロ、はい、バチマグロ、はい、キハダマグロ、はい、ビンチョウマグロというのが一般的な、生で食べるものとして、なるほど、はい、それプラスカジキマグロで あったり、はい、あのマカジキっていうのがプラスアルファ入ってくるんですけど、はい、その手の魚はどっちかというと加熱用の、はい、加熱用なんですか。生じゃ食べれないんですか。食べるところもあります。でもそこは鮮度が良くないと食べれない。日本だと例えば気仙沼あたりだとメカジキを生で食べたりとか、あとは石川の金沢なんかはあのマカジキを生で食べる文化があって、あ、そうなんですか。それがほとんどそのメカジキマカジキを生で食べるところはないです。へえ、はい、そうなんですか。なるほど。でもよくあの大間の何でしたっけ、マグロ、本マグロ、はい、あれは何マグロなんですか。本マグロ、あ、それが今食べそう、本マグロですね。今本マグロですね。あ、なるほどなるほど。いや、そんな種類あるんですね。あります、まあ、味も全然違うし、漁場によっても一緒のマグロでも、はい、食べてるもので味も全然変わるし、マグロは本当にロマンのある、かっこいいですね、魚だと。マグロロマンがある。いいですね。いいですね。はあ、すごい、そんな種類があるんですね。へえ、そうですか、じゃあそのマグロなんですけど、その、まあ、同じマグロでも多分味の違いがあるとおっしゃいましたけど、なんかその辺をその、まあ、例えばスーパーとかで、まあ、マグロ選ぶよっていう時に、なんかどういった目線で見て美味しいマグロ見、そのマグロ利きマグロみたいな、うん、すればいいのかなと思うんですけど、その辺はどうでしょうか。基本的には、うん、スーパーに行って赤身が好きな方は、うん、あの透明感のある、マグロを選んでいただくと意外と、美味しいと思えるかと思いますね。油に関しては、はい、その今天然養殖というのものがある中で、その油のこうきついというか強いこう油を感じたい方は、養殖という表示があるんで、それを選んでいただければ、はい、あの満足していただける。で、天然っていうのはどっちかっていったらあっさり系の油なんで、あの、まあ、ここはもう年配の方にもあの本当受けるもので、若い方たちは今はもう本当に養殖の方が、はい、あの好まれるっていう傾向です。そういう傾向が、天然か養殖って書いてあるんですか。書いてあります。書いてあるんですか、はい、そもそもそこも知らなかったですね。でこう深く行くと、あのその上に、下かな、上に、はい、あの産地が書いてあるんですけど、例えばこう、あの大西洋、太平洋、はいはい、地中海、はい、インド洋、はい、まああのもう取れた場所を明記しなければいけないんで、そうなんですね。そのこう、まあ、マニアックになってくると、そこの産地を見て、うん、おこれはいい産地で取れたマグロだからうまいだろうとかいうのは。なるほどですね。ちなみにどこの産地がおすすめってありますか。今なんかおすすめなのか。例えばバチマグロで言ったら、はい、あの成形といって、成形、はい、あの西に経済の経って書くですけど、どっちかったらこう、日本とあのチリの間ぐらいですね、はい、で取れたマグロっていうのが、成形っていうんですか、はい、成形、まあ、それもあの成形、太平洋成形とかあの名器があるんですけど、はいはい、そこのバチは本当に美味しい。あ、美味しいんですか。美味しい。へー。あとはこう、まあ、焼津ですと、はい、まあ、インドマグロ、あの南マグロ、インドマグロを食べる方が多いんですけど、やっぱりインド洋で取れた、ね、はい、マグロ。それでもこう、まあ、国まで言ったらケープタウン、南アフリカとかになるんですけど、はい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 、やっぱり餌が豊富なんで、はい、そういうことなんですか、はい、エビとかイカとか、あのサバをいっぱい食べてるといい脂がついて美味しくなるって。なるほどですね。ちなみにその成形でしたっけ、はい、成形のそのマグロは一般スーパーで置いてあるものなんですか。まあ、僕らが言うアッパーの、例えば
あの静鉄ストアとか、あの静岡でいうと、そうですね、まあ、あのデパートに入ってる、はい、あの鮮魚カテゴリーキラーっていう、例えば静岡だと北進さんとか、はい、中島水産さんとか、はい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 、東進水産さんとかは意外とこうあえてあの直々で、はい、いいものがあれば置いたりとか、ちょっとあの高いんで美味しいから、あのどうしてもアッパーの、スーパーでか、はい、そういう、こう、はい、鮮魚専門店みたいなところで見ることはありますね。はい、そういうことなんですね。あ、なるほどなるほど。そうかそうか。じゃあ美味しいマグロを食べたい方は成蹊の、産地の産地っていうんですか、成蹊のマグロをぜひ。今でもバチマグロが美味しいそうです。はい。はい、これぜひおすすめ。ちょっと自分も探してみたいなと思います。日本だと、日本だと、あの、まあ、塩釜の沖の、塩釜の沖、これは東沖っていう、東沖の生バチマグロが、はいはい、そのシーズンによってはこうバーンと脂乗って美味しい。これは生で流通されているものなので、あの特にこう、なんだろう、旨味、生のうまさっていうのが感じられる、はいはいはい、今の時期あるんですか、それは。4月ぐらいからですか、ね、4月ですか、はい、あ、じゃあ皆さん半年待ってください、はい、まあ、これから大間があこれから大間出てきますから、あ、なるほどなるほど、そうそう、大間ね、はい、大間が終わると、はいはい、その、東沖のバチも出始めてくる、はい、楽しみ、いいこと聞きましたね。マグロがさらに好きになりそうです、はいはい、なってください。なるほどですね。ちなみに皆さん、マグロのその良さ、成分っていうのはご存知ですかね。どうですか、マグロ成分、つまり体に DH なんとか、お DHA か、お DHA、 そうです、ドコサヒキサエン酸という習ったらしい名前がついてるやつです、はい、とか EPA って言われる、あ、 EPA ね、塩コサペタンエン酸、ペタペタか、もう長ったらしいわけはないです、はい、とか、また他にカリウムだったりとか、まあ、タンパク質ももちろんいっぱい入ってますし、そう、鉄分も非常に豊富、そうなんですよ。特にやっぱりその美味しいというと中トロ大トロが美味しいとは言われますけども、うん、やっぱりその成分的に体にもの入っているものはやっぱ赤身ですよね。赤身です、はい、赤身が圧倒的にやっぱ高いです。はい、ちなみに先ほどお話しした成分の中で、まあ、まあ、ざっくりいろいろと言ってしまいますと、まずコレステロール値とかを下げてくれるものとか、ないしはあの動脈硬化ですよね、動脈硬化を防いでくれるとか、はい、っていう効果が非常に高いものもたくさん入ってます、はい、この両方が入っているものってあんまりないんですよね、はい、それが赤身にはたくさん含まれているのですごくおすすめです、はい、あとは、ちょっと話、カリウムですね、カリウムを豊富に含まれています。カリウムは体内にある塩分を排出してくれる働きがあります、うん、はい、例えば、まあ、よくあのお酒飲みすぎて翌日むくむとか、あれは塩分が体にかなり溜まってしまってパンパンになってる状態ですけど、例えばこれにお酒飲みながら例えばマグロ海鮮とかを取るとむくみにくいってのが言えますよね、うん、うん、なのでお酒のあてにも最高にいいんですね、マグロってね。その中でも赤身がいいよっていう話です。あとはカロリー的な話をすると、やっぱり トロとかよりも赤身の方がダントツ低カロリーです。うん、低カロリーです。し、高タンパク質。タンパク質非常に多いです。はい、まあ、アミノ酸スコアっていうんですけど、まあ、タンパク質の含有量、まあまあ、良質なタンパク質を表した数値があるんですけども、それは90って言われてます。アミノ酸スコアが90です。これは、鶏肉とか牛肉よりも実は高いんですよ。へえなんですよ、うん、なんですよ、うん、はい、なので鶏肉牛肉食べるよりも実は、良質な、タンパク質が取れるというのが赤身のマグロなんですよ、うん、もうマグロすごい、すごい、マグロすごいんですよ、毎日食べなきゃ、本当ですよ、もう女性の方にも美容効果たっぷりありますからね、もうどんどん食べてほしいです。はい、特にマイナス効果はないんですよ。もうないと思いますけど、何かありますか？もし言うとしたら何かあったりします？次は貧血病になりやすい。それは困る。それは困っちゃう。
栄養たっぷりだから、ね、コストパフォーマンスはいい。もういいと思います。赤身の方が安いですからね。そうですよね、はい。ちなみに南さんの赤身を食べた時、今まで自分赤身正直そんなに好きじゃなかったんですよ。でもなんじゃこのうまい赤身はっていうぐらいびっくりしました。っていうぐらい美味しいです。すごい美味しいですよね。もう美味しいとしか言いようがないです。食べに行ってください。並んで食べに行ってください、はい。あ、ちなみに夜もやってるんですもんね。そうですね、はいはい。夜は何時からでしたっけ。夜は清水港の清水港南の本店の方は5時、夜は5時半から9時までですね。8時半ラストオーダーです。なるほどなるほど、はい。早いんですよ。まあ、皆さん、まあ、昼同様あの夜もマグロをとりあえず食べるということで、たくさん毎日来てくれます。はい。で焼津港の方はあのワインバーとして最近オープンしてるんですが、まあ、そちらでも一応あのマグロは 2、3品、あとミニマグロ丼という、安く500円で食べれる丼もあります。はい。まさにお酒のあてに最高のやつですね。そうですね。もう締め系ですね。締めに最後マグロ丼を食べて。食べたくなっちゃいますね。はい、ご飯は酢飯ですか。酢飯です。あ、それいいね。はい、それ。いや、今日思い立った方はぜひ今日も営業しますんで、ぜひ行っていただきたいですね。美味しい。美味しいですよ。たまらんですね。そうね。そう、今のねワインバーの話がありましたけど、今月の2日からでしたっけ。そうです、オープンしたばっかりですね。そうですね。はい、そうなんですよね。もうあえて告知はせずにひっそりとやってるんですよ。そうなんですよ。アットホーム感をねっていうところで、はい、ぜひぜひ2号店のワインバーにもぜひお越しいただければといいと思います。ワイン飲みながら丼食べるってことですか。食べられる方もいらっしゃいます、ね。はいはい。なんかその乾き物とかもあったりするんですか。まあ、いろいろあの基本軽食がメインなんですけど、はい、あのまあ、どっちかといったらこう、2軒目に寄って最後こう閉めて帰るような。あ、いいですね。ちょっと寄って帰るっていうね、はい。あ、なるほど、いい、それいいですね。じゃあ1軒目はこっち寄って2軒目に八重洲港寄って。そう、それやられるお客さんあの結構います。はい、ありがたいです。はい、ありがたい。はしごでね、はしごで同じ系列で。へえ、いいですねそれはね。だからその2号店目をワインバーにしたいと思われたのきっかけとかって何かあられたんですか。もともと店の雰囲気が あの洋風なんで、あの、まあ、それを生かした形で何かできないかと思ってる中で、はい、あの自分がワインも好きなんで、あのマグロとワインっていうのもありだし、はい、マグロとワインですもんね。そのおしゃれですよね。あ、意外と合います。あ、はい、そうですか、はい。洋風よ、フランス料理店でしたっけ。もとそう、もともとフレンチレストランですね。あ、フレンチですね、はい。あ、それはおしゃれですね。なるほどね、フレンチか。実はまだ行ったことがないのでね、ちょっと行ってみたいと思います。はい、ぜひ。はい、わかりました、わかりました。いや、ありがとうございます。実はですね、ちょっと気になっていたところなんですけど、まあ私の番組ヘルス TV っていうところで、まあ、健康番組っていうところで、うん、ちょっといろいろと健康についても今マグロにお話しさせていただいたんですが、そのやっぱ磯田さん自身のやはりあの健康の管理っていうとちょっと色お聞きしたいなと思いまして、はい、やっぱりその経営されてる方ってやっぱり仕事をね、やっぱ忙しくされてるので、でもその中でもやっぱしっかり時間を切り詰めて、やっぱ健康管理の時間、まあ、健康にね通される時間ってやっぱ結構取られてるなって印象はあるんですけど、はい、だからその中で磯田さんがその健康について実際に気をつかれていることとかっていうのもぜひ教えていただければいいかなと思うんですけど。そうですね、はい、あの基本的にはやっぱ足腰 からあの鍛えなきゃいけないっていうので、うん、まあ、週に2回うん、あのトレーナーに、トレーニングですね、はい、うん、足腰からね、はい、あ、いいですね。で、まあ、1週間に1回あるいは2回は あの5キロから10キロ走って、まあ、あのフルマラソンとかも最近参加するようになったん で、ね、まあ、日々のトレーニングは欠かさずに、はい、ですね。なるほど、はい、できる男やってますね。やってるやってる、大体やってます。トレーナーに次ぐメリットってどういうところか、はい、トレーナーがついてやっぱりこう自分でできない、こと以上にあのできるようになるというか、
求められてる、自分がこれが限界だっていうところ以上行くことによって行かせていただくというかことによってやっぱりこう自分自身のマックスっていうのを感じられるような、はい、まあ、それでまあ体自身も、まあ、もちろん筋肉量が増えて体脂肪が減って、まあ食事の管理も若干していただくんで、そういう意味ではまあ、疲れない体ができてきてるかなっていう、はい。リムさんもトレーナーですか？あ、そうです、はい、トレーナーしていただきます、はい、もう本当お忙しいスケジュールの中でももうしっかりとやっぱ時間守られてきてくださるんで、でも終わったらシャッて帰れますね、もう次の予定があってすごいんですよ、今日もね時間ギリギリでもう電車に飛び乗っていただいたとしました、もう分刻みのスケジュールみたいなのですごいご活躍されていらっしゃってね、海外とかもいろいろ行かれるんですけど、いや見ててやっぱすごいなと思いますいつ休んでんだろうと思いますけどね、でもやっぱりその方々やっぱりオンとオフはやっぱりしっかりされてるなっていうイメージは印象はありますかね。忙しい方ほどやるときはグワッてやって、遊ぶときはもうバッて遊ぶ、遊ぶってなんかねあれかもしれない。いや遊びは遊び大事ですよね楽しいことがないと一生懸命仕事できない、ね、うーん、オンとオフがすごいなっていうふうには感じますね。うーん、彼はよく僕のオフもしてます、ね、だからこそそうなんだ、え、飲みにも飲みにね、はい、本当奥がね大事なんでね、いや本当すごいな、尊敬しますよね、本当に本当にね。でその中で、ね、またフルマラソンとか来年にはトライアスロンでしたっけ。そうです、3月から石垣島のトライアスロンに、はい、出る予定で今、はい、はい、泳いでます、泳いでます、泳ぎもやってますすごいですね。1日何キロぐらい泳ぎますか。いや一応こうってそのオリンピックっていう競技は 1.5 キロなんで、だいたい1回トレーニング行くと今は1キロぐらい、はい、でも1キロって、はい、3メートルですよね。まあまあゆっくり泳いでるんですけどね、はい、3メートルって25メートルプール40回やらなきゃいけないわ大変です40本やれますやれないっすね意外と虫になって慣れて、いい空間ですね。音も遮断されるし、そういう空間なんですね、うん、あ、そうですね、青木さんもね泳がれてたってことですよね。外走ってるとこう変なこうね、あ、この店良さそうだな、今度来ようとか、そうリサーチ始まっちゃうと余分なね、情報が入ってきちゃうんですもんねあ、そうか、それはあるかもしれないですね。あ、なるほどですね、すごいな、トライアスロンか。そう、自分もトライアスロンすごい興味があるんですけどね、出てみたいなと思ったら。やってくださいぜひ。ああ、やりましょう。やりましょう。バイク買わなきゃいけないですね。そしたらね。そうですよね。バイク買わなきゃいけないな。頑張らないとね。俺に言われちゃった。すごいですね。まあこういう感じですね。やっぱりね。仕事頑張ってるからやっぱ健康にもすごい気をつかれてるのかなっていうのが、私の周りにもそういう方がたくさんいらっしゃるので、本当にお勉強させてもらえるなと思うので、そういう方々見ると、いやまだまだ自分なんてっていつも奮い立たされるんですよね。本当にありがたいなと思いますね。いやそんな中でもういっぱいいっぱいと今日お話しいただいて、マグロをたっぷり食べて頑張っていきたいなと思います。皆さんも今日ねマグロのね、あ、大丈夫ですか今日ね、マグロのね、まあ、成分ね、どういったものがいいの、体にいいのかっていうのをお伝えさせていただきましたので、まあ、改めてそういうことも頭に入れながら食べると、まあ、さらにね、マグロのことを好きになると思いますし、本当に体にね、いいって思って食べるのと、全然とも食べるのやっぱ違うと思うので、ぜひ、ね、意識していただければいいかなと思いますかね。はい、そして、今日の話を聞いて、うわー、めっちゃマグロ食いてーと思った方は、ぜひこちらにね、来てください。はい、ホームページもありますので検索していただければいいかなと思います。はい、でですね、今日ですね、マグロ丼専門店の清水湖南の、磯田さんにお越しいただきました。堀さんどうもありがとうございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。
ではですね、次回は、リムリムヘルス TV11 月の6日の木曜日、あ、じゃない、ごめんなさい、火曜日ですね。火曜日の17時からになりますので、またよろしくお願いいたします。では、続いての時間は17時半からですね。はい。今日ですね、初ということで、はい。もう今日は沼津から来ていただいていることに気合がもう十分に入っていると思います。はい。木村美香のラジオみたいな、テレビ。略して、ミカラジ TV ということですね。楽しみですね。次、よろしくお願いいたします。はい、では皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。こんにちは。はい。こんにちは。いや、マグロが食べたくなったんじゃないですか。ぜひこちらに来る際は。ね、食べたい。ああ、寄って。でも、ゆりと話そうか。何時からでしたっけ、時間。おやすみは。